水原愛香さん、はい、今年で18年目、はい、ということですが、はい、何か意気込みや何かございましたら一言お願いします。はい、はい、ありがとうございます。11月で18年目になりまして突入いたします。よくここまで頑張ってきたなってやっぱり皆様のね応援のおかげだと思っております。何も自分一人ではねやっぱり何ね結局ね、なかなか難しい業界ですので、ね、皆さんが本当に支えてくださって、応援していただきまして、それの賜物だと思っております。これからもよろしくお願い申し上げます。ありがとうございます。それでは次の曲のご紹介をお願いいたします。はい、次は今の二人三脚か幸せ拍子は、今日会場においでくださってると思うんですけど作詞を佐川秀夫先生が作っていただきまして、ね、歌わせていただいております。その B 面が B 面だと古いですね、カプリンがベニツバキっていう曲ですので、ダムに A 面もそれからカプリングも入っておりますのでぜひ皆さんに歌っていただきたいなと思っております。今日はね残念ながらちょっとモニターが出ないのでちょっと失敗なんですけども歌わせていただきます。紅椿です。ありがとうございます。水原愛香さんありがとうございました。続きまして緑和子。燃えろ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 炎のように
限り花も咲く。夜霧の岩に包まれて静かに眠るブーブーブーシャトーブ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 ーシャトー。 Thank you。 今にこの空が泣き出しそうな、どこどりの滝のたもとで山陽しかりの恋さん一人声かけたいな、おさかの人いつのか笑っているのか、中が笑っていたはずのあなた、行け行け晴れたのあと振り向かないで、好きです札幌、好きですあなた、好きです札幌、好きです誰よりも、雪の重さに耐え抜いた耐え抜いた、ライラックの小枝に花が咲く頃、爽やかな風とともに訪れる恋の気配に振り向けば、緑に映える赤レンガ、好きです札幌、好きですあなた、好きです札幌、好きです誰よりも、道行く誰もが見えるよ君に、二人で帰ろう出会った街へ、胸にしっかり抱きしめたなら、話はしない、投げた別れの横波が、ザンザザザンザザザンザとよ、ザンザザザンザザザンザとよ、女心揺さぶり回す熱い
抱いても情けはんだけぬ未練から味わわさはよされよされと流れ